とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日もデイリークエスト行きましょう。ここが出てるんだよね。地下寺院。いや、違う、砂漠の寺院の方か？砂漠だね。HP が1に固定されるんだけども、ここは結構得意なとこなので、行ってみましょう。報酬はアーティファクトだけども、防具が出てくれれば、かなりいいやつが出てきてくれるので、行きます。それでは、いつものカバンビルドでやっていきましょう。クリーパーが多めだから、ちょっと注意は必要だけども、まあ大丈夫じゃないですか？おそらく。まあ早いうちに、矢を無限増殖して、行きますね。敵がエンチャント何もつけてないんだよね。変更点で。そこでね、何か雷でもつけててくれれば、やりやすいんだけども、何もついてないので、ちょっと帯電、注意です。帯電と、あとね、やけどかな？この辺にはちょっと注意、うわぁ、帯電いた！言ってるそばから帯電がいた。しゃ、オッケー。いいね。ではここで弓を、あ、嫌だね、無限増殖していきまーす。 OK。 まあただちょっとね、デスバーターが無駄になったのがちょっともったいないけど、まあまあ仕方ないっすね。あっち側いそう。ここ下行ってないね。こっち側はなんかいそうだよ。いや、いないな、これ。では洞窟の中来ましたね。ここだもんね、いるのは間違いなく。ここに3匹以上は確実にいる。さあ、どんな変更点がついてくるんだい。えぐいのやめてよ。 やべ、あぶね。あれ、いない。こっち側いないな。え、今回若干少なめか。なんかね、少ない時って最近多いんだよね。あ、いける。でも、大丈夫。OK。よっしゃ。おお、おお、すごいのがおるね。よっしゃ。では、1個目の変更点。なんだ？よし、脅威増加。脅威増加は全然大丈夫。で、残りの、こっちにいるね。おっしゃ、あ、やばい、やば、いや、うっそ、うーわー、マジかよ。これはまずい。こいつはまずいわ。よし、まあまあまあ。次は脅威。いいね。ちょっとさっきのジオマンサーが悪いわ、あれは。あのジオマンサーちょっとうっとい。ああ、さあ、もう一個取りましょう。変更点としてはね、全然いいよ。全然いいのがついてる。おいおいおい、ちょっとジオマンサーいる。うわ、ちょっと待って、重力だ、重力、重力つぎ。どこや、あ、あそこか、あいつか。やば、ちょっと不覚にもやられてしまいましたね。今度こそは行く。今度こそはクリアしたるぞ。よっしゃ。なんだ、脅威、オッケー。こっちにもなんかまだいそうな気がする。いた、やっぱり。結構序盤から出てきやすい感じか。嫌だね、序盤から変更点いっぱいつくのはちょっと勘弁してほしいよ。しゃ、なんだ、え、うわ、ナイトモード、きついね、これは。戻ってきた。よし、で、ここに、いや、残り4体かな、いるんでしょ、今回は。ちょっとジオマンサーおるなよ。ジオマンサーはちょっと勘弁してくれよ。やっぱ嘘、え、なんかやられた。
なんでだ。なんかデスバーター発動して、いっぱいやられてるね。え、何人やられた？別に敵の HP とか何にも、あ、攻撃力か。増えてないんだけどね。ワンパンされたぞ。なんかついてた。よし。オッケーオッケーオッケー。いいよ。よっしゃ。よし。勝てー。なんだ。脅威増加、オッケー。いないわ。珍しいなぁ。よっしゃ。倒した。なんだ。え？モブの HP30%。まあ、30% なら、おお、なんだ、ドラゴンボールがなんかアップデートしたぞ。モブが 30% か。まあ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 。いける。いた。この先もうちょっとなんかいそうな気がするぞ。よっしゃ。平地のところではね、全然戦いやすい。どうだ？お、脅威3。オッケー。よし、5体目発見。どこだ？いた。30% 上がってるからやっぱちょっと厳しいな。 HP 高っ。よし、でもここぐるぐる回りながら倒せば無傷でいけるはず。よっしゃ。なんだ、ん、モブの速度 30%。 まあまあまあ OK。 ちょっとこう厳しいから影化しました。影化してちょっとワンパンでこいつは倒そう。じゃないと、ちょっとね、厳しいわ。いけ！オーケー！で、ナイス影。よし。で、あとはクリアするだけ。うわぁ、マジか！なんだ、あそこ！わけわからんのがいる、もう。よし。とりあえず、ちょっとずつ。数を減らさしながら倒していきましょう。これは厳しいわ。ああ、どうしよう。影で突っ切るか。待って待って、あぶねえ。わあ、デスバーター使った。あぶねえ。ちょっと待って、影でもう突っ切ろう。これ無理だわ。オッケー。最後の最後はもう影。帯電とかいなければいける。クリアです。では報酬見てみましょう。え、最初がアーティファクトだっけ。うん、次だ。クイッ。なんだ、どうなんだ。まあ、エンチャント良かったらいいよ。うん、この今使ってるパープルストームに変わるやつだったら全然ウェルカムよ。見てみましょう。どうだ、クールダウンショットがない。全然ダメだ。全然ダメ。で、普通の矢筒もね、もうね、そう使うやつじゃないんだよね。でもまあまあ、今、持ってるのが、あ、254持ってる。うん。まあまあ、一応持っとくか、古代狩りの素材にしましょう。はい。ということで、デイリー無事にクリアすることができました。またやっていきますので、チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。